まずは女子の部から今夜は女子の部決勝やりますよ。まず、鈴木さん、女子の部代表の鈴木さん、女子の部第4位は伊藤さん、石鹸ナンバー49番伊藤さん、伊藤ひろみさんいらっしゃいますか。第3位吉田彩香さん、吉田さん2つね、あの今日終わった、ごめん、渡辺咲さん表彰状、ウェイターズレースジャパン2015、個人戦女子第5位、伊藤ひろみ、はい、あなたはウェイターズレースジャパン2015の個人女子戦におきまして当初の成績をいただくようになったのでご賞状。タイム1分30秒平成27年11月23日日本ウェイターズレース協会会長、会議ですね。おめでとうございます。おめでとう、はい、まずですね、横浜大学院教授様、カフェトスカのラストラインでしたはい、表彰状、ウェイターズレースジャパン2015個人戦女子第4位、鈴木ゆり様、以下同文でございます。はい、ありがとうございます。鈴木先生はですね、ニューオータニー横浜の雑誌ランチブランド社員でございます。よかったです。美味しいランチ食べてください。はい、ありがとうございます。続いて第3位、渡辺咲さん、おめでとうございます。表彰状、ウェイターズレースジャパン2015個人戦女子第3位、渡辺咲様、以下同部でございます。はい、渡辺さん、おめでとうございます。横浜ベイシェルトホテル&タワーズ中華料理エランチペアご招待です。かわいい、かわいい、かわいい、かわいいよ。今のお気持ちを。来年頑張りたいと思います。期待したいと思います。続いて第2位です。吉田さん、どうぞ前の方にお願いします。吉田さん、表彰状、ウェイターズレースジャパン2015個人戦女子準優勝、吉田彩香さん、はい、以下どうぞ。はい、横浜ベイシェルト、吉田さん、なんと半蔵屋フランスでのディナーフルコインです。おめでとうございます。やばいやばいやばい。最後に一言、皆さんにメッセージ。2年連続2位だったので、来年は1位取りたいです。よいしょ、おめでとうございます。
表彰状、ウェイターズレースジャパン2015個人戦女子優勝、小峰夏美様、あなたはウェイターズレースジャパン2015女子、個人女子戦におきまして当初の成績を収められましたので、ここに称します。タイムは1分1秒でした。はい、平成27年11月23日日本ウェイターズレース協会会長会長おめでとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。今回はですね、横浜フライトインターコンチネンタルホテル中華料理カレーのペアになってます。今のお気持ちをお願いします。今本当に疲れてます。皆さんの応援が本当に力になって優勝できたので本当にありがとうございました。ありがとうございます。ありがとうございます。女子優勝者5人並びの写真いいですか。皆さんちょっと待ってください。ね、食事券を、ね、各ホテルから、ね、はい、ご協賛いただきましてありがとうございます。でうまくほら自分のとこ行かないように、ね、目線とかよろしいですよ。大丈夫ですね。目線欲しい方はアピールしてください。女子の目の具合華やかでございます。いい笑顔でございます。吉田さんこっちいただきます。はい、呼んでください。はい、よろしいでしょうか。もうちょっとお世話に欲しいそうですね。はい、大丈夫でしょうか。はい、OK でしょうか。はい、女子の優勝の皆さんに大きな拍手を。